はい、新日本語の海の新です。さあ、今年 JLPT ね、合格しましょう。見てください。はい、視聴ガイドの前半です。今年2026年の試験日決まりましたよ。その話をします。それからこの JLPT 合格チャンネル、この講座の内容からこの講座の特徴、どんなこと勉強するんだろう、ちょっとねそれについてお話していきます。つまり合格する JLPT に合格する視聴の仕方、どう見れば合格するか、それについてお話をします。はい、出ました。これですよ。今年の2026年 JLPT 日本語能力試験の日です。1回目は7月5日の日曜日、2回目は12月6日の日曜日となっています。決まりましたよ。ということは7月5日が1回目。ということはもうすぐ試験です。もう時間がないってことですね。もうすぐ試験ですよ。もうすぐ試験ですよ。合格しなくちゃ。合格するためには、さっきも言いました。繰り返し何回も学びましょう。私の4月から始まる講座、何回も聞きましょう。見ましょう。頭に入れましょう。合格しますよ、絶対。大丈夫です。これすべて私のこのチャンネル、この講座で試験科目すべてを勉強します。それと JLPT 試験と同じ出題形式、同じように出します。だから模擬試験になりますね。試験に慣れるための時間でもあります。ということは、一生懸命毎週私のこの講座を一緒になって視聴していただければ合格できるんじゃないか、合格しよう、そういう講座にします。はい、学ぶ内容ですけども N3 レベルを中心にやります。 N2 と N4 も入れながら N3 レベルを中心に勉強していきます。で、N3 レベルというのは日常生活で使われる日本語、それをある程度理解できるというのが N3 レベルになります。で、JLPT の試験ですね。さっき言った文字語彙は30分。文法と読解で70分。ちょっと長くなりますね。それから聴解。音を聞いてどれが答えかなを考える聴解が40分。これが JLPT 試験の内容になります。皆さん、N4、N3、N2、何文字の漢字を勉強すると思いますか？答え、これです。多いかな、少ないかな、どうですか？ N3 で言うと316字。N2 だと374字と。こういう漢字を一緒になって勉強していくつもりです。見てください。これ、N3 漢字316字と言いましたね。そのうちのこれ、60字ですね。60字を出しています。だから実際 N3 の漢字はこれの5倍以上ありますね。で、これをどうすればいいんだろう。この漢字が読める？ひらがなで書ける？カタカナにもできるとか、どう理解できているんだろう。それを調べますよ。例えば、一番左の上、流れると読みますね。流れる。で、例えば他には、過去形だと流れた。から流された。流されてしまった。流れていきます。いろいろな日本語になりますね。
それぞれの違いを理解しなければダメです。全部わかるようになりましょう。それだけじゃダメです。はい。これなんて読みますか？清流ですね。流れるは音読み訓読みで変わりますよ。音読みだと清流となります。こうやって316文字一つ一つをいろいろと勉強していく。それが大切なことです。文字語彙の勉強です。ちょっと問題やってみましょうね。千の言葉の読み方として最も良いものを1、2、3、4から1つ選びなさい。こういう問題がたくさん出ますよ。じゃあ1つね、1つだけ。入学式にする人は手を挙げてください。さあどれだろうみんな。1番、2番、3番、4番。どれですか？入学式に言いますよ。はい。2番。出席する人は手を挙げてください。出席。ゆとつが小さいんですよ。出席じゃない。出席。こういうところが外国の皆さん、留学生で来てる人、授業で教えたりすると難しいと言うんです。間違えるんです。こういうところをしっかり勉強しましょう。はい、この顔とこの音が出たときは、さらに深く詳しく教えます。日本語の基礎知識を細かく説明します。日本語には決まったルールがあるんですね。で、そのルールを覚えましょう。そうすれば合格できます。ちゃんと覚えれば合格できます。大丈夫です。日本語には小さなつ、それから伸ばすという特殊な表現があるんです。例えば一番上、切ってから来て。で、小さなつが入っていると切って。これですね。はがきを出す、手紙を出すときに貼る紙ですね。切ってと小さくつが入ります。で、そうじゃなくて、来て。来てはどれ？これですね。はい。来ましたね。来てください。来てください。近くに来ますね。切手と来てでは全く意味が違います。から2段目、ページって伸ばしますね。ペジってやったら違います。昨日、昨日を昨日と発音したら全く違います。これは間違いです。さあ、それから、これ大事なんですよ。主人。それ伸ばしちゃって、囚人。全く意味が、漢字が違いますよね。で、この話はこの後ちょっと見てください。じゃあ答え見ましょうね。私の主人ですと言うべきところで、はい。これですね、答え。わかりますかね？わかりますね。ああ、びっくりしますよね。私の主人ですと言ってしまったんですね。ここが大切ですよ。いいですか皆さん、ここが大切ですよ。主人の時は、主人。syujin。主人。主人です。囚人は、ゆうと、ゆうが2個ですね。囚人。囚人とも書きますし、囚人と伸ばす音でも書きます。だから日本語は難しいんですけど、これさえ分かれば、はい皆さん、日本語は面白い。いや、面白かったですよね。ちょっとした違いで意味が全然変わっちゃうんですね。はい、じゃあ次文法いきましょう。問題。次の文の括弧に入れるのに最も良いものを1、2、3、4から1つ選びなさい。同じような問題が出ますね。はい。1つやってみましょうね。空港に括弧次第私に LINE してください。さあどれだろう。
空港に。どうですか？答え言いますよ。月次第ですね。月次第。要するに、文字語彙を正しく理解していれば、今度はこういった文法を知ることができます。文法でも点を取ることができます。空港に月次第という言い方で、日本人は表現します。ここも勉強していきましょうね。はい。例えばね、N3 文法でしをちょっと見ましょうね。しに関して言うと。もにょもにょしかもにょもにょない。もにょもにょしかない。もにょもにょ上。例えばこの3つがあります。だからね、作文してみましょうか。作文。はい。1回しか見ていない。この動画は1回しか見ていない。ね、しかない。1回しか見ていない。2段目。今、500円しかない。だから800円のお弁当は買えない。ね。今、500円しかない。一番下。これ、上と呼ばずに、上と読みますね。法律上。それは違反です。こういう使い方、N3 の文法。こういう文法を一つ一つすべて一緒になって勉強していきましょうね。頑張りますよ、先生も。はい。ここまでの話をちょっとまとめますね。文字語彙。文法を正しく使える。うん。そうすると今度は、その下ですね。読み解く。読んで解く。読んで回答を解く。それから聴解。聞いて回答を探す。聴解。日本語がわかる頭になっていきましょう。そして、文字、語彙、文法、読解、聴解。これが全部できれば、どうでしょう。はい。JLPT に合格できる。そういう頭になります。さあ、ちょっと、皆さん、JLPT とは何でしょうね。JLPT とよく言いますが、英語でここに書いてありますけども、これが Japanese Language Proficiency Test ね。プロフィシエンシーってちょっと難しい英語ですね。日本語にしても難しいですね。熟達度。どれだけそのレベルの能力があるのかというのが、このプロフィシエンシー、ジャパニーズランゲージプロフィシエンシーテスト、日本語能力試験というものです。100万人ぐらいの人がね、世界で受けますからね。皆さん一番大事なテストですよ。で、N3 を受験するときは、N3 の全範囲から問題が出ます。だからちょっとだけ知ってますじゃダメですよ。N3 の範囲をすべて勉強しなきゃダメです。その中から問題が出ます。いいですか？で、その JLPT に合格するには、ここに書いてあります。N1 から N5。N1 が一番難しいんですが、受験する N 何々レベルをすべて学習しましょう。ね。ただ、ここちょっと安心してほしいんですよ。皆さん、いいですか？満点を取る必要はない。満点を取ることはない。それから合格点以上を得点すれば当たり前ですね。合格点以上を得点すれば合格ですから。合格点より1点でも上、合格点も合格ですから、点が取れるようになりましょう。そうすれば合格します。いいですか？ちょっとまた細かくなりますが、N3 の場合ですね、180点満点です。で、95点以上取れば合格と言われています。いいですか？満点なんか取らなくていいんですよ。合格点以上を取りましょう。ただし、95点以上取っても
合格しない場合があります。それは各区分、いわゆる読解聴解、文字語彙、文法、それぞれね、各試験の基準点っていうのがあります。この点数以上取らなきゃダメだよという基準点があります。なので、全部で95点以上を取りました。それから各試験の基準点以上を取りました。この人が合格します。大丈夫ですね。じゃあもういいよ、勉強しなくていいよと思ったらダメです。その試験の問題、どうかな？難しいかな？難しくないかな？それを自分で理解しましょう。それと、これから毎週ね、模擬試験、毎週のように JLPT の試験の問題をやっていく中で、自分はここが弱いぞっていうのが分かると思います。日本語で言うと弱点、点が取れない分野、それが分かると思います。そうすれば自分の弱点、点が取れないところ、そこをたくさん勉強しましょう。自分の弱点を強いものにしましょう。そうすれば点が伸びますよ。そうすると JLPT に合格しますよ。わかりますか？やってみましょうね。一緒に勉強しましょう。はい。これから始まる私のこの講座を何回も何回も繰り返し見ましょう。覚えましょう。それから街で売っている本屋さんで売っているテキストもたくさん勉強しましょう。そうすれば合格します。間違いなく合格します。大丈夫です。さあどうでした？後半は読解、聴解、それからプラス情報3つのお話をします。見てください。